はい、どうも皆さんこんばんは、ゆきあみです。今日は不思議の幻想郷リローデッド、本編丸ごと体験版ということでね、プレイステーションストアで見つけたんで、まあ、ちょっとやってみようかなと思っていきたいと思います。まあ、セーブデータは当然ないんで初めからです。まあこの辺は製品版ね、買おうと思ってる方とかね、そういう方はこの辺読んでおけばいいんじゃないかなと思います。まあとりあえず私の方は、今回体験版ということでね、特別製品版でやっていくっていうことは考えてないので、まあ単発実況なんでね、この辺はまあちょっと飛ばしていきたいと思います。まあ本編丸ごとって書いてあったからね、まあ、多分結構体験版とはいえ遊べる感じになってるんじゃないかなと思います。あとはまあ下調べはダンジョン探索型 RPG ってことだけ知ってるんで、まあおそらくまあ昔からある不思議なダンジョンシリーズみたいな感じのゲームシステムじゃないかなって。そうなんだ。キャラクターとかに関してはね、私あんまり東方詳しくないんで、あ、こっちの方がわかるね。これ、あれでしょ。あの爆弾を投げつけるあれじゃないのか。それは、外の世界で使われる弾幕訓練用のおもちゃだね。小さいガラス玉を弾幕の代わりに飛ばし合うものだよ。特別な能力がない人でも、弾幕遊びをすることができるらしい。やっぱりあれか、ボンバーマンのこと言ってんのかな。外の世界の人たちも弾幕ごっこをするのね。しかしなんか黄色金わかんないけど、変な玉持ってるけど何なんでしょうな。何をずっと眺めているの。これは僕の大事なお宝さ。今日のように雷雨のひどい日ほど美しく輝く秘宝、ゴールドスフィア。あんまりゴールドって感じじゃなくなったけどな、急に。あ、今ゴールドになったけど、さっきの段階じゃなんか紫みたいな。どうしたんだい。めっちゃ狙ってる。おい、これは商品じゃないよ。僕の大切な金の玉だ。おっと、意味深だよそれ。勝手に触らないでくれ。見せて。いや、ね、やめたまえ。よく見せてよ。ね。ダメだ、一回金の玉なんで変な発言したから俺全部変な風に聞こえる。どうなったんだ。僕の大事な玉が、金の玉が。もうちょっといい呼び方してやるよ。金の玉って言ってるからすげえ変な風に聞こえるよ。大丈夫？凛之助さん。ああ、大丈夫さ、問題ないよ、レイ。いや、もうすでにヤバそうだ。はい、それではね、こっからちょっとオートモードにしていきますんでね、私もちょっとコントローラー置いてのんびり見ようかな。どうしたんだい、レイ。そんなに。すごく自白の力を感じるわ。あんた本当に凛之助さん。おいおい、僕は僕だよ。おかしなことを言わないで。そうは思えないけどね。いけないなあね。あまり僕を怒らせない方がいい。僕がその気になったら君なんてどうにでもできちゃうんだからね。凛之助さん、それ本気で言ってるの？
なんなら試してみるか。君程度の力では話にならないと。言ってくれるじゃない。それにしてもいい気分だ。今なら自分の望み何でも叶えられそうな気がするよ。そうだな、手始めに降臨堂を繁盛させてみようか。は？そんなことできるわけ。不可能な話ではないさ。幻想郷の人口を数倍に増やしてやればいい。それだけで降臨堂を必要とする者が相対的に増えるはずさ。おや、目の色が変わったね。どうやら幻想郷の住人を複製するよりも前にやるべきことがあったようだ。アクレイの巫女、君に消えてもらわないとな。凛之助さんの様子が明らかにおかしい。何とかして正気に戻さないと。とはいえ相手を説得するなんて私の趣味じゃないのよね。まずは凛之助さんを叩き伏せる。話はそれからよ。あれ、こっから動かせるってこと？あ、もう完全にあれですね、不思議なダンジョンのシリーズのような感じの動きですよね。このなんかマスに向かって動くみたいな。とりあえず叩けばいいのかな。てか強いんだけど。これやばくないか。いや、これ無理でしょ。あんたね、あんたどこ見てんのよ。これどうすればいいんだ。なんかできないのか。ステータス、いやステータス、持ち物。これどうすればいいんだろう。玉露ってあるけど、まあ、使わず。とりあえずギリギリまでもう一発は殴れるだろう。で、ここで持ち物飲む。あ、ダメだねこれ。なんかもう一個あるな。なんだこれ。ダメージ与えることができる。これ使ってみるか。必殺技っぽいのかな。いや、これダメでしょ。いやいや、もう無理だよ。あ、無理。許さないんだから。めちゃめちゃ強いじゃないか。ここは一時撤退よ。ほう。全部降臨堂に置いたままだったわ。ちょっとショック。ああ、いくら不意をつかれたとはいえこの私が負けるなんてね。あれは明らかに人知を超えた力だった。凛之助さんの身に一体何が起こっているの。まあ考えても分からないし、とりあえず神社に帰りましょうか。
はい、それではね、やっていきたいと思います。はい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 、あー、チュートリアル的な感じね。はいはい、どんどんやってみよう。アイテム入手、あ、さっきなんとなくやったからわかるな。気になる方はね、あの止めて読んでもらえれば。さっきあの、だいたいこのシリーズボタンとか配置一緒だと思ったんで、まあ三角押したら普通にね、持ち物とか出せたし。さあ、いっか。満腹ってのはあの、お腹っていうかね、あの満腹度だね、本当に。これもよくあるあのシリーズのやつですね。なんかおにぎりだったりパンだったりするけど、ここではまたちょっと違うもので食べ物とかになってるみたいだけど、まあ、ここではおはぎになってるんだね。まあ、いかにも和って感じがしますね。はい、お金もあると。はいはい、分かったぞ。うん、この辺も定番ですね。バツボタンでダッシュだな。はいはいはい、バツボタンでダッシュで、いけないように見えますが、はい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 、斜めね、分かったぞ。この辺も定番っちゃ定番ですね。アイダッシュ、それは知らない。 R1 を押しながらダッシュ、おうおお、一気にやってくれるってことか。オートみたいな感じか。あ、これは快適ですね。アイダッシュはいろんなことが使えるんですね。へー、他にもなんかいろんなことに使えるってことか。便利だね。なんか今までにない操作もちょっとだけ、ほんのちょっとさらにやりやすくなってるって感じかな。で、魔法陣に乗ったら移動が次のフロアに行けるってことか。この辺は階段じゃなくなってるって感じだな、昔のやつと違って。今度は、これ敵なのかめちゃくちゃ可愛いんだが。はいはい、やっつけるか。そしてレベルとかも上がるし、アイテムも手に入ると。あとは、四角を押しながらやれば方向もちゃんとこう固定したまま、自分の体を固定したままこう方向を変えて攻撃とかもできるってことだな。はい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 。これは優位が取れる攻撃について。あー、これはね、あの単性みたいになってるから、一回自分が動いたら相手も一回動くみたいなのが基本だから、それをよく考えてやれば自分から先に攻撃できるように立ち回れってことだな。要はどう動いたらなるかな。このまま一歩先に歩いたら敵に攻撃食らっちゃうけど、この場で一回素振りとかすれば敵は来るんで、先にこっちから殴れるってわけだな。こういう感じだな。お、アイテムじゃないか、武器かこれ。はいはいはい、びっくりした、大きいおはぎが武器かと思った。これか、刀なのこれ。召喚天狗の刀。おお、なんかすげえごついなんかこの可愛い感じのキャラクターには似つかわしくないというかあ、なんかいっぱいいる。ああ、そうだね、部屋に中に入れば囲まれると。はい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 、そうですね、これもこの手のゲームの定番ですね。こう囲まれちゃうから一本道に誘い込んで一体ずつ切って倒すみたいな。あ、レベルアップした。あ、装備もレベルがあるのか。これは意外。なんか武器ってなんか強化するような形が多いと思う印象なんですけど、今回違うんですね。普通に武器も一応、経験値があるということだね。経験値でレベルが上がるんだ。防具もそうなのかな。まあ、とりあえず行こう。たくさんいるな。マップは多分味方としてはアイテムが青色、赤が敵ってことだな。あ、通路まで遠いな。スペルカード、これでいいのかな。
あ、これさっき使ったやつだね。同じ部屋にいる全ての敵にダメージ与える、必殺技みたいな感じでやれるってことか。うーん、おお、一気に倒した。あ、すごい。あ、防具もちゃんとレベル上がったね、今。こんな感じか。力の薬か。あー、はいはい。よし。これは多分、最大値上げて、攻撃力ちょっと上げてくれるとか、そんな感じなんだろうね、きっと。あー、水やらいろいろある。隙間？はいはい。あー、なんかすげえ怪しい呪いのアイテムみたいに見えるけど。わかったわかった。要はなんか昔のシリーズで言ったら壺みたいなもんだね。あの中にダメにならないようにこうやってアイテムとか入れておけるんだよ。保存しておくというかね。出すこともできるみたいだな。取り出すとかもできるし、まあこういう場合はなんかやっぱアイテムとか全部先に入れときゃいいんじゃないかな。武器とかは入れられないから、まあ持ってるアイテムは入れとくとかしとくといいんじゃないかなと思う。武器の強化値、はい、よし使ってみよう。どっちに使うかが、武器にやっぱ使う方がいいな。よーし、行こう。とりあえず強化すれば武器も強くなるってことだろう。今のが罠なのか。はいはい。今発動した罠はおはぎなどの食べ物を腐らせてしまう。危ないな。あ、さっきの隙間に入れておけば罠の効果を回避することができると。あ、ちゃんと入れといたから大丈夫でしたね今回は、うん、これが今のやつをここに、さっきここの隙間に入れずに持ってたりすると、今のでなんか腐ったりとかするってことだな。さて次はどうすればいいかな。さあこれはお守りか。もう思いっきり腐るっていう書いてあるねあれ。さあこれも装備か。さあどんどん行こう。次のフロアへ移動。おお、なんか P とかいっぱい入ったよ。左上の弾幕ゲージ、どれのことだ。ああ、あれか、満腹って書いてある左下ぐらいに P6 って書いてあるな。弾幕ゲージは最大で30貯めることができる。ほい、貯めたらなんかできんのかな。弾幕を使う。はい、ミニスティックで弾幕切り替え。はい、わかった。陰陽弾、今やってる陰陽弾ってやつか。これを、あ、L1 で撃つ。あ、こんなことができるってことか。弓矢みたいに使えますよってことでいいのかな。もう一発撃ってみよう。こんな感じで使えるってことだな。お、いっぱいある。状況に応じて、あー、いろいろあるんだね。プレイヤー前方に撃つ陰陽弾ってやつと、妖怪バスターって前方3方向に撃つ。あとは風魔神でいいのかな。プレイヤー前方に敵を貫通する。おお。プレイヤー周囲8方向に強力な攻撃。囲まれた時はいいんだね。でも10ポイントが結構使うんだね。この場合は今風魔神ってのを使えってことだから、これだな。5を使って一直線に撃つみたいな。おー、便利だね。なんだこれ。はあ、敵がいっぱい。あ、これがさっきのこの二重結界のチャンスってことか。威力はあんま強いとは思わなかったけど、まあまあ一気に攻撃して倒したりできるんならいいね。なんだか騒がしいわね。
が沼で溺れてる。待ってて、今助けるから。助かった。礼を言うぞ。お主がいなかったら我は溺れ死んでいた。あれ、あんたは、ん、お主は三つどやの巫女じゃないか。確か隠れいレイムとか言ったな。私のことを知ってるんだ。我の名はもののべのふとだ。覚えておるだろ。悪いけど退治した妖怪の名前なんていちいち覚えてないわ。な、我は司会戦だぞ。妖怪なんかと一緒にするな。そうなんだ。この反応、我をバカにしているだろう。我は司会戦とはいえ仙人ぞ。敬うがよい。最近仙人を自称するやつがやたらと増えた気がするわね。まるで仙人のバーゲンセールだわ。なんだそのバーゲンというのは。バーゲンよバーゲン、大安売りってこと。なんと仙人が安売りされているとは。恐るべし幻想郷。いくら仙人がすごいと言っても数が多いと安っぽく見えるわよね。で、あんたはこんなところで何してたの。ここは我の秘密の修行場でな。一流の仙人になるために人知れず鍛錬を積んでいたのだ。で、人知れず死にかけていたと。面目ない。新しい風水の技を試していたらうっかり足元に大きな沼を作ってしまってな。で、うっかり沈みかけたと。まったく。バカはこんなところで遊んでないでさっさと家に帰りなさいよ。我だって帰れるものなら帰りたいわ。何よ、帰れない理由でもあるわけ。その道場を追い出されてしまってな、帰ることができないのだ。そうなんだ。おお、我の話を聞いてくれるか。え、誰もそんなこと言ってな。我は司会戦だ。数いる仙人の中で最も位が低い。上に妖仙などと別称されることもある。だから我は一流の仙人になるべく修行をすることにしたのだ。おっと、お主が考えているような普通の修行ではないぞ。食事中は不慣れな左手を使用し、椅子には 0.3 寸ほど尻を浮かせて座る。入浴中にも気を抜かず湯水の抵抗を利用し筋力を鍛えておる。まあ一見すると地味な修行だが、このような厳しい訓練を絶えず行うことで一流の仙人へと近づくことができるのだ。本当に地味ね。子供の頃にやった修行ごっこを思い出すわ。ところが、あれは風呂場で修行をしていた時のことだった。その日は気分が乗っていてな。なんと新技のアイデアがひらめいたのだ。我は新たな力の目覚めを信じ大声で叫びながら力を込めた。するとどういうわけか大規模な竜巻が発生してな、道場の風呂場を跡形もなく破壊しよったのだ。破壊しよったのだじゃないでしょう。冷めた湯を再び加熱し適温にできそうな気がしたのだがな。力が強すぎて竜巻になってしまうとは完全に予想外だったわ。全裸のまま外に吹き飛ばされて風邪をひくかと思ったぞ。行かなかったのね。その後風呂場の件でみんなと揉めてな、いたたまれなくなって家出してきたのだ。追い出されたって言ってなかったっけ。
追い出されたわけじゃないならおとなしく帰ればいいじゃないの。我にもプライドがある。一流の仙人になるまで道場には帰れん。しかしどうしたら一流の仙人になれるのか見当もつかなくてな。お主は顔が広そうだし、仙人の知り合いがおったら我に紹介してくれのか。いやよ、面倒だし。お主ならそう答えると思っていたぞ。無論ただでとは言わん。はあ。お主も知っての通り、我には風水の心得がある。応用次第では人の運気を操ることも可能だ。その気になれば健康運、恋愛運、金運などあらゆる運気を向上させることができる。金運。我の望みを聞いてもらえるなら、この力をお主に貸してやろう。どうだ、白霊の巫女よ。悪い話ではないと思うわ。ま、私は紹介するだけだしね。別にいっか。おお、助かるぞ。紹介するのはいいけどさ、お願いだから面倒だけは起こさないでね。いらぬ火の粉を浴びるなんて絶対に嫌。うむ、任せておくがよい。さあ、善は急ぎだ。グズグズしてはならんぞ。なんだかろくなことにならない気がするわ。はい、それではね、ここからさらに今のキャラクターもののべのふとというのかな、これがパートナーとして参加というような感じですね。まあ、作戦も立てて、まあ、一緒にダンジョンを探索したり一緒に戦っていったりができるというような感じですね。はい、それではね、今日は単発実況ということで、まあ、ゲーム紹介がてらっていう感じだったんでね、ここまでにしたいと思います。まあね、東宝とかに興味がある方はね、ぜひやってみるのはね、いかがでしょうか。まあ、私もちょっと落ち着いたらやってみようかなと思います。なんで今日はここまでって感じかな。はい、それではね、このぐらいにしたいと思います。皆さんもね、ぜひやってみてください。まあ、体験版本編丸ごとって書いてあるから結構長く遊べるんじゃないかなと思いますんでね。それでは今日はこのぐらいにしたいと思います。皆さんおやすみなさい。